一見してモンテンハンソクエチケンコニのモンではないです無理ケそれきてないではいライブルクチューステウォライブルれバクチュースレッテマグでマグで認めねぜんマジでこれおまぜムのまみでみなさんこんばんはユキですえっと Facebook でプリンバンバン10万再生ありがとうございますパチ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 うわここまで引くとはね全然思ってませんでしたよ本当にあとねなんか 1万いいねといいコメントをたくさんコメントしてくれて本当に私はもうめちゃくちゃ嬉しいんです <laughs> ありがとうございますえっとそうですね今回はその「ビンバンバン」についてちょっとなんかビハインドストーリーこの歌をどうやって歌うことになったのかっていうのをちょっと喋りたくて作りましたえっとそうですねあの YouTube で載せた時にもう書いてあったんですけど人生で初めてのラップチャレンジっていうのが本当ですよねあのラップって全然ああのそういう得意な方ではないので。 一応諦めていたのですがやっぱりビンバンバンが大ヒットじゃないですかどこでも YouTube でも Facebook でも TikTok とかでもめちゃくちゃ大人気な曲なんで私も初めて聴いた時にな,なんだこの歌はこ,こういう歌い方ちょっと初めて聴いたんですけどみたいな全然私歌えないんだよねみたいなあのほぼ諦めてたんですよねでもある日その月見先生が 村っていう歌を覚えながら日本語の勉強しましょうかっていうねポストを見てうーんまあチャレンジとしては悪くないのかなと思ってその翌日にローザーさんがねかわいい絵で歌ってたんですけどめちゃくちゃかわいかったんですけどそれで私もやってみようかなと思ってねそういう考えができたんですよね。 それで OK 私も、まあ、ずっと止まらず歌ってみようチャレンジしてみようっていう感じで歌ったんですよねでそれを載、まあ、せるためにちょっと映画必要なんだねっていう感じで、まあ、友達の、まあ、リヒットっていうねそれディスコートで知り合った友達なんですけどその子がアーティストでん,なんかそういう彼のラインアートスタイルがとても好きで 頼んでみようかなと頼んでみましたそれでなんとすごい絵を描いてくださったんですよねそれで私が歌ってたクアレティはめちゃくちゃ悪くて本当にもうマジ悪くていやこれこの絵でこの歌のクアレティはもったいないなと思って もう何回も何回も何回も歌ってたんですよね、ま。はい、見てください。これ私は歌った、あのーままあ、毎回これあった、違う、こういう感じじゃない、これはまだ足りない、足りない、足りない、足りないという感じでずっと歌って歌って、もう満足しないから、どうしようかなと。落ち込んだりもしてたんですよね <laughs>。あの私ってそういう結果があまり、うわ、ん、ぁ、 よくないと乗せたくない人なんでこれこのクオリティーだと載せられないだとどうしようかと一応最初は普通に歌っててあの、まあ、このまま載せようかなとでもこれはダメだと分かって。 あのミックスイングとかは、まあ、やってみたりしたんですよね全然やったことなかったんですけどあのじゃあやってみようかなっていう感じで、まあ、自分でもミックスイングやってみましたそれでも満足しなかったのでこれはどうしようかなとやっぱりこれはああのミックサスに頼むしかないと思ってあの、まあ、ロザさんがおすすめしてくれたあのケン・フォースさんに コメシにしたんですよねお金使ってそうお金使いました <laughs> 最初は普通にうんや,るやってみようかっていうチャレンジからもうお金使うことになりましたんですねまあなんだろうね絵に関してももう人がこんなにもかわいい絵もかっこいい絵もたくさん描いてくれてもうアニメ紙もね全部やってくれたんですけどあと ななんかなんていうかすごいもう感謝しているそこんなもう今見てもクオリティがすごいんですよねもうど,どうどう言えばいいのか分かんないけどマジでもうすごすぎてもうめっちゃ感謝しているありがとうございます改めて <laughs> はいそうですねミュージックビデオに関してはピー、まあ、マルー様を参考したんですけどね 普通はあそれもコミションしないといけないやつなんですけどそういう最初からちゃんとしたカバーやるつもりはなかったので、まあ、自分でやってみたんですねそれもですねあの最初私がこういう感じやりたいですとデリヒートを送ったら、まあ、なんか途中まで絵が全部終わってあミュージックビデオまで、まあ、作ってくれたんですよね 私と一緒にやったんですけど、まあ、すごいなと思ってそれもですねなんかやりたかったのは1日歌って翌日ぐらいに載せるつもりだったんですけどもう1週間以上ぐらい経,経っちゃっていろいろね満足できないできないできないっていう感じで結局もう金まで使っちゃって、まあ、こんな感じで出てきたんですけど正直言うと。 そんなに満足はしてない、まだまだ足りない部分とか、間違えたところとかもあったので、100点があればもう60点ぐらいだけっていうね、私が点数上げるとしたら、全然まだまだだけど、それでももうこんなに注目される動画になってきたので、私はとてもありがたいし、 も,うもっと頑張りたいっていう気持ちができましたね。だからみなさん、本当にありがとうございます。次、頑張れると思いますしも、もっと頑張りますよ。あと、これからも歌ってみた動画はたくさん出てくると思いますので、それも後ほどできてきたら応援よろしくお願いします。あとね、すごいニュースがあるんですけど、それも。 ここでは発表しないんですけど後ほど発表いたしますのでそれも楽しみにしてくださいそれじゃあ今日はこの辺で終わります最後まで見てくださってありがとうございましたまたね